フルートはいろんなジャンルの、音楽で使われてる楽器ですけども、これ実際どんな風に音を変えていくんですか？そうですね、世界にはね本当にいろんな種類の笛があるんですよ、例えば、インドだったらこういう風に指をペターンと置いてここでビブラートをかけたり、トルコだったら斜めに吹いたりと、いろんな国のいろんな正解があるんですよね。でやっぱり歌でもお笑いでもそうだと思うんですけど、正解っていっぱいあるじゃないですか、なので今からいろんな国の正解の吹き方をこの一本のフルートで全部網羅していこうという。わ、すごい。それでは演奏に参りましょう。ジャンルに合わせて音を変える着せ替えボレロです。フレーズごとにいろいろな帽子をかぶると、そのジャンルの音楽に様変わり、世界的なスーパースターも登場します。これぞ拓純一郎の真骨頂、変幻自在ボーダレスな演奏を体感してみてください。